今回はべっこりへこんだマフラーの板金修理と潰れてる部分をカットしたフロントパイプを材料にしてオリジナルのフロントパイプを溶接して作っていくのだ。板金や溶接をやるのは10年ぶりだから綺麗に治るかどうかは怪しいけど、ちゃんと形にはなるように頑張ってやっていくのだ。果たしてちゃんと形になるのか。続きは本